旅の皇帝と日取りは了承した。ノクティス王子の出発を認める。ありがとうございます、陛下。旅の無事を祈る。下がってよい。はい。おっと。まあ王子なんだろうけどさ、予想はしていたが。ビシッとしろよ、ああいう時くらい。ノクティス王子、何？いろいろと言い忘れてな。大事な友人たちに迷惑をかけないように。そんなことわざわざ。知っての通り頼りない息子だが、どうかよろしく頼む。お任せください。必ず無事に王子オルティシエまでお連れします。僕もです。行くぞ。コールが車で待ってんだろ。ドラッド、よろしくな。くれぐれも未来の奥方へ失礼のないようにな。どうぞそちらもニフルハイム帝国様に失礼のないようにな。心配などいるものか。お互い様。いいか、途中で投げ出すことは許されない。投げ出すかよ。すぐに帰れないことだけは覚悟しておきなさい。んな簡単に帰らないし、ご安心を。気をつけているんだぞ。ルシス王家の人間として、このレギスの息子として、常に胸を張れ。
ダメだな。こいつが外の厳しさか。仕方ないさ。さて、また押してくしかねえな。はあ、俺も喉渇いて死にそう。おい、起きろ。俺、働き。つか、車って乗るもんだよね。乗るもんだろ。いいから準備、行くぞ。はい。せーの。本当ないわ。ないよな。ノクティス王子、調子に乗りすぎたな。だしょうがないでしょ。なんとも幸先の悪い。ウラディオ頼む。なんだ、一人で押してくれ。バカ言ってんじゃねえ。でも俺ら手離しても変わんないでしょ。プロンプト離してねえだろうな。無駄に話していると疲れるぞ。いい子に席変われ。さっき勝ったばっかりだろ。ノクト、次俺でしょ。だそうだ。あー、手痛い。おい、手抜くなよ。はいはいはい。電話は？やはり話し中だ。っていうかさ、おかしくない？ハンマーヘッドもっと近いでしょ。さっきの地図の通りだが。すげえ近所だったよな。なあ、かなりね。世界地図で見りゃな。世界広いわ。実感できるな。この実感嫌でしょ。お前ら押してるか。押してるよ。押してる。待ってたよ。どれが王子？お、はじめまして、王子。結婚おめでとう。いや、まだだから。君軽なフレーナ様の結婚相手か。遅くなって申し訳ない。あっちでジージが待ちくたびれてるよ。あんたは？シドニー、シドソフィアの孫娘、ここの整備士。さっさと運ばせろ。親父は大事に使えって言わなかったのか。そいつは繊細なんだぞ。ノクティス王子か。あ、まあ。親父の威厳はそっくり吹き取ったような顔だな。は？いろいろ控えた大事な旅なんだろう。もっとしまった顔できねえもんかね。こいつはすぐにはできねえぞ。中に運んだら適当に遊んでな。じゃあこの子中に入れようか。こっちだよ。しばらくここに滞在か。どんくらいかかるんだろう。ま、のんびり行こうぜ。王子、この辺りは初めてだよね。
地図あげるから、いろいろ見ておいで。よし、自由行動だ。ああ、エボニ。ジージが頑張ってるから、もう少し待ってて。今日はどんな武器が欲しいんだ？ノクト、ちょっといいか。整備費用の支払いでもう金がない。シドニーに相談しようと思う。まさかの一文なしか。ああ、そうなる。だがよ、整備代にしちゃ高すぎねえか。あのじいさん。あれ、まだ整備中だよ。どうしたの？金がなくて困ってる。稼げる仕事はねえか。ん？なるほど、じいじだね。外の厳しさを教えるってこれか。君たちに野獣退治で稼がせろってさっきじいじが依頼を取ってきたの。じゃあバイト代ですから頑張ってみる。場所はこの辺だよ。期待されてんな。いいとこ見せようぜ、おじ。
でも夜行っちゃダメだよ。死骸が出て危ないから。ジージには内緒。これ前金ね。それだけあれば泊まれるでしょ。いろんなの置いてるな。いらっしゃいませ。ダムです。ノクト、これ見てよ。どうした？面白いもんねえかな。オートから持参したもので十分だぞ。行くか。よし、行くか。行こうか。まずはこいつらだな。やるぞ、ノクト。ノクト、武器召喚できんだろ。敵に合わせて使え。ノクト、うまいことやるじゃねえか。調子いいじゃねえか。まあな。問題ない。ノクト、はいよ。やったな。あ、よし、次の地点へ向かおう。あ、うわぁ、シャレになんない。で、滑った。
次はこいつらだね。ガンガン行こう。もんだぜ、パンプト。行くよ、はいよ、よし、やったな。いい感じだ。ほら、ここまでだ。どうだ、もらったな。そりゃやったね。あと一箇所。さっさと行くぞ。今回の旅ってさ、どういう予定だっけ？ハンマーヘッドで整備が終わったら、ガーディナと船場に向かう。ガーディナからは船だぜ。で、着いた先で王子の結婚式だな。そっか。車の整備待ちしたら、ガーディナで船ね。こいつらで最後だ。気抜くなよ。慣れてきた。まあ、こりゃ。そっちだよ。よっ。その調子だ、ノクト。とどめだ。あ、おしまい。正直ぬるいな。だから手は抜くなよ。よし、終わったな。あれ、電話。はい、シドニーだけど、大事は順調？ああ、今終わった。よかった。悪いんだけどさ、ついでに人探しも頼めない？デイブってハンターが連絡取れなくなっちゃって、その辺の小屋にいるはずなんだよね。この辺の小屋。ああ、わかった、見てみる。シドニーから？なんだって？デイブってやつを探してくれって。行方不明なのか？え？すぐ近くの小屋にいるらしい。助かったぜ。気をつけろ、来るぞ。これ囲まれたらヤバそうだね。油断するとやられるぞ。悪かったって。とどめだ。
ダメだ。やった、すごいね。それよし、ハッチ、はっ、エグリス、ああ、息ぴったりじゃん。今の良かったな。おい、あっちにも小屋が見えるぜ。なんだあいつ。凍鉄というモンスターだ。あの鋭い牙を獲物に突き立て巣穴から引き出して食べるらしい。それさ、相当だね。性格的に関わりたくねえな。ノクト、応戦しろ。はいよ。お前の仕事は俺が守ろう。耐えれる人とは。はっ、え？悪い。よ、され、よ。ノクト。あ？あれ？あれ？大丈夫か？あ、問題ない。あれ？よっ。は。嘘。だ。調子いいじゃねえか。当然。ここまでだ。去れ、ノクト、応戦しろ。了解。すごいな。ブラッド、はいはい、よし、勝った。決まってよかったな。そこに誰かいるのか。あんた、ハンターのデイブか。探したぜ。おい、大丈夫か。俺を探しに来たのか。ちょっと足をくじいてしまってね。なあ、近くに様子のおかしい野獣がいるんだ。ほとんど倒したんだが、まだ一匹残ってる。できればここで仕留めてしまいたい。君はハンターではなさそうだが、頼めるか。あ、やってやる。報酬は？恩に着る。じゃあ、奴の居場所を詳しく教えよう。ノクトも人がいいね。金の話しそびれたでしょう。相手はどうも変種のようでな。妙なのが増える前に片付けたい。一旦休憩して体勢を整えよう。よし、近くのシルベでキャンプをしよう。ここじゃだいぶハンターが活躍してるみてえだな。あの人たちって警護隊の代わり？民間の組織だが役割は同じだな。俺らよりよっぽど実戦経験してんだろう。俺、彼らの前でこれ着られないな。なんだよ、特別に作ってもらったんだろ。ご丁寧に紋章までついて。警護隊支給の服は身分証明でもあるからな。大事にしてくれ。
ノクト、敵の後ろを狙え。着いたぞ。今日はここまでだな。キャンプか。今持っている食材をすぐに確認しよう。いいじゃねえか。うまく取れてるな。一番詳しいって？陛下の旅の間、シドがあの車を見てたんだからな。波の整備士では扱えないそうだ。複雑そうだもんね、レガリアって。遠い場所じゃ下手に壊せねえぞ。っていうかね、壊したら殺すって命してたから。大事な車だ。大切に乗ろう。そうだな。